北間隆一郎です。今回ですね、株で自分年金作りの投資とただの株式投資との違いはということでお話しさせていただきます。私はね、株で自分年金作りの投資というのを進めているわけですけれども、まあ、株はね、ただ、なんて言いますかね、単純にね、株で儲かればいいんじゃないかというのもございますよね。どこに違いがあるのかということなんですけども、基本的にはですね、やはりですね、中長期的に見ていくか、あるいはですね、まあ、その時々ね、うまくね、儲かればいいというやり方になるかですね、どちらかになると思いますね。どちらもね、もちろんですね、目的はですね、株式投資で儲けるということなんですけどもね、根幹にですね、やはりね、中長期的にしっかりとこう頑張っていくというのがね、あるのとないとは随分違うんですよね。一つの例を見ますとですね、示しますとね、これ日本のですね、日経平均株価の週足なんですがね、これはそうですね、12年とね、13年ですか、14年乗ってますがね、こう非常にこうアベノミクスが始まったところここですけど、ここからこう結構ね、乱高下してますよね。乱高下しているという相場でございますよね。で、同じ時期ですね、じゃあニューヨークダウはどうだったかというと、同じ時期ですよ。これ信じられないですよね。向こうはですね、堅調に上がってますよね。で、東京市場はいつもね、その堅調じゃないってことは言えないんですけども、大体ですね、こう結構ね、乱高下するんですよね。なかなかですね、この継続してね、上がり続けると、上がり続ける場合はですよ、さっきもありましたようにね、極端にこうタタタタッと行くんですけどね、その後がまあ怖いというふうになってしまうんですよね。そう考えますとですね、東京市場はやっぱり非常に投資がやりにくいというのが現実ですね。でね、その中でこう利益を上げるとなりますとね、市場がですね、乱高下して落っこったところでですね、投資をしていくというような感じのね、そして少し時間をかけてですね、成果が出るのを待つというふうにした方がいいということなんですよね。いいところでいきますとね、まあ、大体やられてしまうというのがね、まあ、東京市場の、まあ、なんて言いますかね、対応しにくいところということになりますよね。ですから、なんて言いますかね、それこそ株で自分年金を作る場合は、作りたいという場合はですね、あんまりこういいところではなくてですね、株が厳しいぞとかね、そういうようなところでですね、買いの準備をしてですね、そして上がっていくのを待つという作戦の方がいいんですよね。ここはもう本当に例外なんですよ。例外ね、その他の場合はですね、乱高下しますから、年にですね、2、3回はですね、大きくね、下がってしまうことがあるのが、ね、東京市場なんですよね。それに対して米国市場は もちろん下げることはあるんですけど、数年に1回ね、この数年って10年に1回とかですよ、ドカーンと来てね、それこそそのね、どうしようもないぐらいに下げるとバブルが弾けるというような感じになるのがね、米国市場なんですけど、まあ、それが終わりますとね、こうずっとこう堅調に上がり続けるというところがありますのでね、これは割合楽なんですよね。ですからその辺の違いがありますので、まあ、株でですね、自分年金を作る場合はですね、まあ、市場がですね、あんまりこうかましくないなというようなところでですね、銘柄をね、拾って回復を待つというぐらいのね、姿勢の方がよろしいかと思いますね。以上、北浜のカブリッジ補足でした。